はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。直樹様、モジャー様、ケコ様、ヒロシ様、ヤマビコマスター様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただきまして誠に恐縮であります。ありがとう頂戴して政治活動資金と、河野太郎との裁判費用に、当てさせていただきます。ありがとうございました。山本太郎、石川県の一般ボランティアはご遠慮ください、という呼びかけを無視し再度被災地入りしたそうであります。前回行った時はですね、テントの中でおしゃべりしてカレー食って全く役に立って、なかった、かえって邪魔であったことからですね、人間千羽鶴というあだ名がついておりました。生きる千羽鶴であるとか、邪魔な千羽鶴って、人間千羽鶴ってあだ名ついてました。まあ被災地にとって迷惑だなというですね、いや千羽鶴はですね、東日本大震災の被災者からはですね、焚き付けに便利だったっていう声も上がっております。焚き火するときにまず一発目に火つけるやつね、いいんじゃない、あれなかなか、なんつうのかな、ふわっとしてて空気入っててね。国交省、能登地震初日からヘリによる物資投下について柔軟な対応をしていたと発表。空港以外の場所への離着陸を行う場合や物資の投下を行う許可について口頭による手続きを認める。無線でいいっすか、いいよ、こんなんで、よかったのね。小型燃料ガスボンベなどの爆発物、輸送許可について口頭による手続きを認める。運んでいいっすか、いいよ、こんなもんすかね、などなど、10日からはですね、操縦士の健康検査や有効期限切れてもOK に、多分年に1回健康診断することとか、そんなのあるんでしょう。世論です。発生時からずっとやってたのね。灯油はいけそうだがガソリンは投下できなさそう。常温で気化すっからね、危なくて。有事に自衛隊がこれに縛られてるのがおかしい。災害国なのにこんなことが許されてないとか、柔軟な対応つうか災害時にはですね、こうするって決めといた方が現場が混乱しなくていいのでは、おいこれやっていいのかみたいな、ざっくりとですね、災害の時はあれとこれとこれ以外は現場の判断でやっていいっていう感じでね、まあ禁止するのだけ定めといてそれ以外はやっていいって、なったらですね、あこれもできるな、なりますしね。国交省、被災者が入居できる公営住宅を全国に6500確保した、罹災証明があれば家賃は免除される模様だそうであります。前例に習えば、前例って東日本とか熊本地震とかかな、世論です。高齢者は大変だな。高齢住宅も空き家だらけだから、知り合いもおらんとこいかんだろ。仮設住宅ができるまでは仕方ない。消える集落や町も出そうだな。公営住宅って昔のようなボロ屋じゃないから結構いいよ。平時でさえですね、職を求める若者、人口流出が多かった北陸なんで消滅しちゃう集落とかですね、町が出そうですね、これね。他府県でも住めば都なんだろうし、治りましたよっつって、じゃあ戻っかってなるんだろうかって話ね。避難中なのは2万8000人ぐらいだそうです。6500戸で全員は引き受けられないが、まあ道路さえ復旧できればですね、自宅や家業を畑だの、再建できる人もいるでしょう。戻れる人も。共産党員7名が都内で秘密の記者会見、男女だって。党指導部の追及を避ける必要があるとして、身元判明につながるような写真撮影などには応じなかったっていう秘密の記者会見、名前も秘密。代表選挙を主張した松竹信行氏の除名撤回要求、むちゃくちゃな除名の仕方は一般党員に恐怖を与える、国民からの信頼も得られない、得られてないよ全然。スターリンと同じではないかと言われてもしょうがないような過程は良くない。
誠実に活動してきたのに松茸処分に批判を持ったということだけで半島分子呼ばわりされるのは下せない、そっか半島分子って呼ばれてんのかこの人は、党内に横行するハラスメント対策、被害者を泣き寝入りさせることが常態化している現状に危機感を感じる。ジェンダー平等、ハラスメント根絶を掲げた党に期待している多くの市民へ、いるの、いるのって、多くの、多くなくない？の欺瞞であり、裏切りだ。公党としての人権意識のアップデートを求める。などを訴えた。そうであります。世論です。ああ、粛清されちゃうぞ。除名されそう。そして消えた7人。浅間山荘みたいなやつ。この書き込みわかんなかったな。どういう意味だろう。問答無用で処分だな。ハラスメントで告発されたら、当然除名だよね。これは大変だ。総括しないと。人には強制する話し合いを、党内ではやらないと。共産党はもともとですね、論より大声嫌がらせ、最後は暴力。なんで、被害者の泣き寝入りを目指すのは当然ですね。大声と嫌がらせで、異論は黙らすっていう。長年党員やってて、それ分かんなかったんですかね。共産党の本質が論より大声嫌がらせ、いうことね。こいつらだって他人には、論より大声やってたんじゃなかったの？自分らがやられると嫌ってか？特に共産党のはですね、日本の共産党は朝鮮儒教に基づいてですね、立場が上なら下に何をやってもいいって考えが鮮明だから、ハラスメントこそが共産党の根幹なんですよ。実は。暴力革命目指してるんですけど、暴力って究極の嫌がらせじゃん。ハラスメントじゃないですか。一般党員が幹部のやり口に堂々と声を上げるとは、共産党の結束もですね、統一も揺らいでますね、これね。これじゃ公言してるですね、多様性の統一っていう、わけのわからない、言葉で、他者の異論は許さないっていうのを、党内だけでも実現できてないっすね。共産党もあと数年持つかどうか、共産党のない世界を見るまで私生きていたいな。私が生きてるうちに、共産党の消滅が見たいものであります。中央日報の記事です。外国の永住権を持つ若者が20年間で8000人も軍に志願してくれた。兵務長、大韓民国の国民という自負心と国を愛する心で堂々と兵役を履行する青年が誇らしく心から感謝する。で、これはですね、おい、志願してこいよっていう愛国記事ですね。おいってね。世論です。素晴らしいじゃん、このムーブをもっと広めないとね。徴兵から逃げてる連中には耳の痛い話だな。愛国心の強い在日韓国人も急げ。在日は徴兵猶予されてるだけだもんね。愛国者揃いの在日韓国人も喜んでいかなくちゃね。海外在住者も徴兵する圧力は今後どんどん強くなると推測いたします。なぜならですね、日本以上の少子化でこのままでは軍を維持できなくなるって最近も騒いでたから。2022年に生まれたのが約25万人だそうで、そうすると男半分で 12.5 万人じゃないですか。韓国軍の今の規模は50万人、自衛隊の倍いますけど、休戦中に過ぎない戦争中の国だから、これぐらいいなくちゃねえという話で、今の2年間での徴兵期間では50万人維持できない。12.5 万人、年に同じ年の人が 12.5 万人しかいないんだったら2年間やったら25万人しか集まんないですよね。したらどうすか、軍の規模を縮小しないんだったら4、5年兵士やってもらわないと、いうふうになりますね。そうすると20歳から24歳の男が全員兵士では社会崩壊しない？これ働きていなくなって社会崩壊しない？朝鮮戦争難民避難民ということで特別にね、永住許可、永住資格を出そうっていうのが特別永住資格なんですよ。許可じゃない、資格だった。日本生まれで日本語しか話せなくても韓国人で男子には徴兵義務がある。なので、そのうち外国に住む者も戻ってきて軍務につけようって法律できるよ、多分これ。
なんせ子供が少ないから。軍務に就いたら、戦争難民って立て付けじゃなくなりますね。多分永住資格剥奪されんじゃないかな。他国で兵士の経験のある者は、日本国は帰化を認めていないから、ずっと韓国にいればいいよね。いい国なんでしょ。K-POP もあるし、女性も綺麗なんでしょ。多分、同じような顔。顔の統一性があって、38歳で第二国民判定をもらえるまでは徴兵義務があるって書いてあるが、徴兵に行かない在日韓国人の諸君はですね、祖国の義務を果たしてないってことになるよね。そんなんで愛国者ぶってんの恥ずかしくないのかな。それとも恥ずかしくて後ろめたいから過剰に愛国者アピールすんのかな。テレビでですね、しょっちゅう韓国ぶっ込むのはこれのせいなのか。テレビの中の人らが自分らの愛国心をアピールしないと後ろめたい、いうのでちょっちゅうぶっ込むのかなーと、謎は深まるばかりでありますね。今日のその他のニュース。被災地に偽自衛隊員出没。目撃情報によると迷彩服着て空き巣して回ってるそうで、似てるけど日本人じゃないっていう連中の仕業じゃないかな。火事場泥棒許せんですね。テレ朝報道ステーション。地震取材スタッフが乗ったタクシーが単独横転事故を起こし、1名が骨折。地震でできた道路の段差に乗り上げたみたいであります。ネットにはですね、ネットの意見は、行くなよ。自らニュースに何に行ったのか。被災地に迷惑かけんなクズども。こういうのもどうせ勇気ある取材人とか、そういう扱いになるんだろう。いい絵撮れてよかったな。貴重な医療を無駄遣いすんな。などなど散々であります。まあね、報道が行かないと現地の様子も分かんないので、必要なんですけど、まあ少し気の毒ですけれども、罵倒されちゃってね、怪我した上に罵倒されちゃって少し気の毒、ちょっとだけねとは思うんですけど、まあ日頃の行いって大事だなーって。米軍さん、被災地に CH-47 チヌークガソリンスタンド仕様出そかと申し出。これ大型のヘリコプターです。ガソリンスタンド仕様というのはガソリン所って、まあ爆発したりしないようにタンク、専用のタンクとか、つけてあるんでしょうか。着陸する場所は必要な模様。空中からホース伸ばしてできるわけではない。受けたかどうかは不明ですけど、まあ気持ちだけでもありがたいですよね。香川県、被災地への支援ということで、うどんを申し出。被災地からですね、茹でる水ないんで、という、断られました。香川県、反省して、現地に設備と給水所と人員を派遣し、うどん炊き出し開始。さらには、断水地域にも、水を運び込み、うどん炊き出しを開始。断水地域だったら、うどん茹でる用途じゃなくて、飲むとかなんとか、水持ち込めんだったら、うどん茹でる用途以外にも使えんじゃないのかな。このね、絶対にうどんを食わせるという強固な意志を感じると話題になっておりました。どうしてそんなにまでしてうどん食わしたいのって。運び込んだ水うどん茹でるだけじゃなくて他の用途もあるんじゃないのかなって、いう気がしますけれども。国家戦略特区ワーキンググループ座長代理だった原英二氏が毎日新聞を訴えて裁判で、毎日が最高裁で負けました。原氏側がですね、特区提案を検討していた学校側と食事をし、代金は学校側が支払ったと事実無根の報道したみたいであります。最高裁、裏付け取材した証拠がなく真実相当性が認められない。こたつ記事だったみたいであります。こたつ記事っていうのはどこにも現場にも行かないで誰とも会わないで、こたつで妄想で書くやつね。まあ毎日なんでそんなもんですね。これ真実相当性っていうのは、あ、これならば真実って思うよねっていうこと。これ河野太郎の裁判で弁護士先生言われました。まあこんなこと喋ってもですね、対策は取りようがねえだろうから。だから河野太郎一族、河野一族は中共の犬であるって私が思った理由をいっぱい用意して
言われました。いっぱいならいっぱいほどいいって、言われました。しかしね、あいつの方が失うもの多いのに、なんで訴えたんだろうなって、謎なんですけれども、まあね、傲慢で、多分我慢できなかったんだよね。ブロックすんもんね、我慢できなくて。ブロック太郎って呼ばれてるもんね。まあまあ現役大臣ともあろうものが一般人を裁判で黙らそうっていうのは許せねえから、私も徹底的に最高裁まで、頑張ろうと思っております。何年かかかるんだろうなって覚悟はしておりますけれども。デトックスジャパン